一青窈さんのヒット曲として知られる「ハナミズキ」が映画になります。離れてても大丈夫だよ。映画「ハナミズキ」は新垣結衣さん演じる女性の成長と恋愛を描いた作品。撮影は北海道、東京、そしてニューヨークでも。